はい、というわけで中に外出しましたね。はい、そんなことですね。で、これが現状ですね。まあ、こう言って本来は警備員いないんやけど、場合によって外担当の警備員あっち裏側とこっちの表一人で配置するんですよ。夜勤組系が多いんで、みんなもうこの会議閉店、まあ10もうな対象を考えればもう1時間前、つまりまあ夕方の6時からに出勤して準備してから準仕事に入って本格的に7時からスタートやつね。こんなもんです。スタートまあ19時ね、帰った後で一気にで警備ここにもいますよ。どういうで見回りしてちゃんと指揮見回りしてからそれね、こんなもんですね。まあ私のあもう分かる、多分昇進しても軍二等兵かの一等兵大抵ね、これやったらどこでも2年とか3年加算されるんやけど、一律2年にしたらもんないいと思う。それで昇進したいんやったらもう2年ってこんなもんや。多分これは5兆の以上の階級なってからなった人、5兆の任官経てから最低6ヶ月以上経ってからの人が対象やと思う。でからが正式に加算されると思う。あとのもう加算ないと思う。大抵決まってるし、最長でも2年っていう。でこんなもんうまく昇進すれば5兆、ここから5兆は試験ね、昇進試験でこんなもんね。大抵は定数があるからもうこれ以上昇進できんね。こんなもんいいんだよ。たとえ真下の階級側のこう真ん中空いてても大抵はもうダメなんや。こういう場合はもう退役扱いなんや、予備通るね。大抵2等兵の階級とか1等兵の階級はもう昇進対象がないで、もうこのままもう退役してもうどっかの会社に勤めてくださいって天下り先じゃんや。みんなもう最近の子も1等兵階級持ってる人でも学歴高い人いるから PIC とか PMC とか作ってるんじゃないか、こっそり。つまりサム見て俺は言ってないけどみたいなんや。 SNS 通報するの PIC の情報こんなもんや。もちろん海上保安庁もその入隊試験あるからね。1次試験と2次試験合格せんと認めんか。最低早くても1週間後に通知やん。あんな掲示板みたいに見せんて、もう郵送で送るか。あんなだから侵害になるか分かんねえ。この定職する可能性があんまりできんじゃない。逆に言うとできなくなって慎重になって。山崎やったらあんな投稿でもなし、まだまだもう30年以上は勤めてるはず。30年以上はね、まあ大体僕学校ないね、どこでも同じやけど、まあ18歳か、ねえ、だから計算したらもう30年以上は、まあ在隊してる、まあ自衛隊に在職してるってことですよ。私の話はなんで価値観で使うの？隊員でいいじゃん、もうどうせいずれ変な将校も関係ないし、もういいじゃん、もうあれ役職で何やりたいんで官庁付き隊員でもいいんじゃないの。いいと思うね、アメリカ軍の価値制度みたいにした方がいいよ。結構面白いと思う。いけるんじゃないの結構。要で総指定導入してるけど隊員でいいんじゃない、主席隊員とか、まあ、専任隊員とかつければいいね、そこに何で担当せん。これでいいと思う。これいけるんじゃない結構。これでした結構来年できるわ、憲法の。はい、何で言うんだと思う。多分ゴジラの辺で言ったら多分これは戦時期間だよね。多分昇進ないと思う。ないと思う。こんなゴジラあんな戦いもう1ヶ月かもう半年、最長でも半年、遅かったら半年でしょ、早くてもまあ3ヶ月だよね。え、長期戦になった場合でこんなもんですね。グインって。あれは映画の撮影状況でああなってるだけ。白鷺とも言うべき
の世界観では、たとえ1日の撮影でも場合によって1ヶ月分経過してるって計算になるんや、架空先。そんなもんです。ここでも同じ声で、本来はこの建物なのになのに別の建物の風景にして、まあグリーンバックっていうかな、まあそんなもん言って、でみんな変なこういうバーチャル世界にモーションキャプチャーが、ああいうこんな点々つけてなんかやるやろ、これと同じ。今はそうやってこうやってして、スターウォーズでもそうやろ、ああやってクローン兵が撃つ場でね、まあ帝国兵なんやね、ストームトルーパーいう曲がるとおり、ああやってもでクンってするんで、ただあのクローンが撃つの時計はちょっと動きやりたくそうだったから、スイールの関係者読んだよね、ネイビーズデルタフォースの関係者読んだよ、ちょっとここわかんと思う、前回見たけどって見たんで、あのスターウォーズ制作委員会に行ってもだよ、もう最近よう協力してるからね、監修で、あのハイスクールよう協力してあれ面白かったね、参考にしたら結構いけるんじゃないか。あとね、もう一つ多分にアメリカのレインブラッドで FBI やと思う、 CIA じゃなくて FBI やと思う、怖いと思う、あれ国内外活動できるから恐ろしいんやて、多分ビッてるじゃん、 CIA モサドの世界、そうねえな、ビッてるの多分 CIA モサドじゃなくて、もうじゃなくてそう FBI じゃんか、単純明快 FBI の幹部たち長官満場一致で、そう忍びの掟に背いたもの、そんな洋服の底まで、引っ張り出す、単純明快逮捕起訴、逮捕起訴、そして判決、して、まあ向こう側ね、だから豚箱かまた治癒どっちか、3.5 のどっちかの段階になるんや、こうこんな目で、何や、忍びの掟に反す、よしもうやめ、なんでと、提案者ダメって、ダメ、ダメ。アメリカの忍びの掟ね、ダメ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 、以上むっちゃ強硬だったらもう怖かったよ、びっくりしたです。で多分フィアじゃないよ、逆に日本じゃなくてアメリカって言ったら、逆に言うと秘密警察貸しもたんじゃない、秘密警察貸しもたんじゃない、ポリス USA なんやけど、まあフィア USA、 あのかステイトポリスね、これってはミシガンね、カガンとあるけど、まあそんなね、まあこんなもんで建物先ほど撮ってきたな、この場面ね、東大元暮らしってやつね、でこうやってと、単純明快、滋賀県とかああいうとこ外貨減っちまったやんな、内地外貨減ってもって、慌てて不要不急の会社自粛とか、呼びかけ始めたんや、もう発音せんともでも多分が圧力かけ、四国4県の知事、あのいいと英明の中村知事、単純明快のさあ変わってるこの4知事ね、香川も、あ香川でもなんかオンラインゲームかなんか規制条例作ったみたいな、規制法作ってやってもってびっくりやな、だから俺みたいにできなくなったやん、逆に言うと逃げ出したんじゃないか、みんな高知じゃなくてもう四国県外に逃げ出したんじゃないか、仕事の転勤と称してこっそりあっちまで面接まで行って、まいてここまで逃げてきて、この名古屋に逃げてきて、こういうところですいません面接したいです、であと住居費は自己負担でいいんで、いいんで貸してください賃貸所言ってるやん、もう稼がされてるんかい、そう、住み込み入社とか言い始めたんじゃないの、俺が本当の現実です、単純明快テレワークとか在宅勤務一声で広めてる、残念だけど無理、例えばあの滋賀県、逆に言うとあの大津とか滋賀草津じゃない、逆に言うと ああいう副業に否定的な場所、逆なんや、その逆に言うとこういうところがいいんや、あっちの南ところが布団だって大津と草津なんだよ、ほとんど京都食滋賀県じゃないからね、
すまんね、見に来たけど、あんたを支持するつもりはないけど、別に言うやと問わずね、男が言う、来る、八百長をやってるってことで、敵視してたんでな。だから、自衛隊さんたち、どういう中立の立場。だから、山崎将軍とか、もうゆっくりさせてくれっていうかね。って感じ。で、こんなもんね、私もブログに書いてるような、なんか意味不明な公安。で、あれ、公安調査庁の強化版、もう法務省が独立立場じゃん。もういいと思うわ。そしたら、結構、忍者格好とか作ったら、極秘に忍者格好使うのちょうど独定意味です。できたから、俺今、非公開の場所作ったら、たらん、あるともは日本全国にも非公開の、ね、の施設があるともね。まあ、そんなもんですね。こんなもんね。こういうことですね。多分、サムがなんで最初に、昔ね、作ってくれよ。日本郵政です。以前、民営化前ね。そう、私郵便局で少し働いたことある、年末年始限定で、もう最近国家公務員、特別国家公務員立場で一度経験したんで、女にあかんで一度ね、もうダメやんやって思ったやん。そう、多分来なかったのはだってサムの時も普通高校の時でもそうやろか、赤髪着ててもおかしくないよなんで急に来たんやろな、これが不思議でならない。というわけで時間です。